私の習慣は何だろうと改めて考えてみると、何かをするのではなくしないことを決めることかもしれません。星野カロ。私は眠るときもメモと鉛筆を枕元に用意する。あなた方も四六時中考える習慣をつけなさい。安藤桃福。何事も習慣が大切ね。エネルギーを出す習慣をつけるとエネルギーを出せる。ダイアナ。自信や余裕は毎日の習慣の積み重ねがあって身につけられるものなのです。中村真嗣。愚痴を言いたくなったら、それを無視するのではなく、ちゃんと問題解決をする習慣を身につけること。勝間和代。今が楽しい、今がありがたい、今が喜びである。それが習慣となり、天性になる生き方こそ最高です。平沢健。習慣づけなさい。習慣は第二の天性。中村天風。心が風邪をひかないように心のうがいを繰り返そう。その習慣が心を丈夫にするのだ。上西健。変化するには古い習慣を新しい習慣に置き換えねばならない。ピーターソン。固定概念を打破しやすい状態にするために、行動パターンを担う習慣的動作に変化をつけることです。ジョセフ・マーフィー。この世の不幸は、良い習慣を諦める方が悪い習慣を諦めるよりもずっと簡単だということにある。サマセット・モーム。習慣を断ち切りなさい。不安に感じることを何かやってみなさい。ピエロ・フェルッチ。
心配性も一つの習慣です。それも好ましくない習慣です。良いイメージを持ってこの悪しき習慣から脱出を図りなさい。ジョセフ・マーフィー。感謝と喜びで人生を考えるよう習慣づけよう。中村天風。現代社会は嫌でもネガティブ感情を刺激されることが多い。その結果、逆に毎日悪いところを見つける習慣を持ってしまうと、それこそ不機嫌な人生に追い込まれる。坪田和夫。もしあなたが何か破壊的な習慣から自由になりたいという強い欲求を持つならば、あなたはすでに 51% はその目標を達成しています。ジョセフ・マーフィー。人間の強い習慣や思考を変えるものは、一層強い欲望のみである。マンディバル。走り始めるには動機づけが必要だが、走り続けるには習慣が必要だ。ジム・ライアン。勝つことは習慣になる。あいにく負けることも同様だ。ヴィンス・ロンバルディ。成功者たちの共通点は、成功していない人たちの嫌がることを実行に移す習慣を身につけているということである。E.M. グレイ。人は物事を繰り返す存在である。したがって優秀さとは行動によって得られるものではない。習慣になっていなければならないのだ。アリストテレス。一家は習慣の学校なり、父母は習慣の教師なり。福沢諭吉。不成功の 99% は言い訳ばかりをする習慣を持つ人から生まれてくる。ジョージ・カーパー。
習慣とは非常に軽いものであり、普段はその存在にさえ気づかない。だが一度意識すると非常に重く立ちがたいものであることがわかる。ウォーレン・バフェット。他人と比較して物を考える習慣は致命的な習慣である。ラッセ。意識が変われば習慣が変わる。習慣が変われば行動が変わる。行動が変われば成果が変わるのだ。中島隆。幸せになるためには自分の人生の目的に沿った習慣を身につけることである。加藤忠。最後までご視聴ありがとうございました。またご視聴ください。